ちは。ブジョキベースプチマルシェ始まりました。本日は8台のキッチンカーが出店しています。今からいくつか質問させていただきます、はい、店名と販売メニューを教えてください。店名はファンクビーで、はい、販売メニューはハンバーガーとドリンクです。開業はいつですか？この車では、はい、24年の6月です。最近ですね結構、はい。主な活動場所はどこですか？神奈川県と、東京都です。ハンバーガーはファーストフードと思われがちなんですけれども野菜とパンとタンパク質のお肉で完全食品だと思って販売してます。最後に今後の目標などありましたら教えてください。そうですね、埼玉県今日初めて来たんですけれども、はい、埼玉県はもともとゆかりのある地なので、埼玉県でもっと活動したいと思います。店名で、メイン商品がカツカレーとキーマカレーです。初出店を迎えてどうですか？まあそうですね、最初はやっぱ緊張しましたけども、なんとかやりきれました。主な活動場所はイベントとか出せればいいかなと思ってます。キッチンカーのこだわりとかありますか？もう真っ白で清潔、綺麗にですね。転職より給料よく頑張ります。ありがとうございます。男のカツカレー。男のカツカレー、はい。カツカレー一つください。あれは1000円です。はい。お願いします。少々お待ちください。はい、出来上がりまでに5分ぐらいかかります。はい、お待たせしました。カツカレーです。ありがとうございます。
もたくさんのご来場ありがとうございました。次回開催は11月10日日曜日です。たくさんのご来場お待ちしております。